ちゃっ、こんにちは。まあさ、はい、今年のプロ野球の特徴として、はい、どんなこと感じる？どんなこと、まあ若手の選手たち、はい、がすごく出てきてるよな、はい、それに伴って、はい、やっぱ2軍で俺はまだまだ使えそうな選手っていうのはたくさんいると思ってて、はい、陽大館、はい、巨人で言えばね、うん、陽大館なんかはまだまだできると思うんだよ俺は、うん、チームを変えればね、はい、それはまあ巨人の今のメンバーを見ると入る余地がないのかもわからないけど、陽大館なんかはまだまだ、うん、使えそうだしさ。そうですよね、うん、2軍の試合でも結構ね打ったりとかもしてます。まあホームランとかもね、はい、パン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 打ってた時もあるし、はい、まあなかなかねある程度1軍をもう本当レギュラーとして経験した人が2軍で行ってモチベーション下がるっていう風にうーんなるのは、はい、これはもう仕方ないけど、うん、だけどもう一花探せようよっていうような、そういった選手たちがたくさんいるよね。いますね。例えば陽大館選手であれば、例えば巨人じゃなくて他のチームであれば、うん、まあ、例えば代打だったりとか、うん、まあ、レギュラーでもそれは取れるだけの、まだ頑張ればもう一花いける、ね、まあそうだね、うんうん、あとは、はい、ヤクルトの、はい、坂口、あと雄平、はい、雄平選手、はい、まあ、2人とも体強いしね、気持ち強いし、はい、性格はいいし、俺はなんか使えると思うんだよね。でも、まあ、例えばヤクルトだったら塩見が出てきたりだとかさ、はい、外国人がしっかりしてて青木がいてみたいな、うん、なってくるとなかなかやっぱベンチにも呼ばれないし、この2人っていうのもチームを変えたらなんかで使えると思うんだよね。セリーグ向きなんですか、2選手って。まあ、坂口はどっちでもいけるよ、うん、で、雄平はセリーグ畑だからさ、はい、でも、あの小力のあるスイングを見てるとさ、まあ、パ・リーグでもいけるよね、うん、もったいないですね。いや、俺はもったいないと思っててさ、はい、で、中日の平田、いや、そうですよ、本当に、うん、平田はセリーグ向きじゃなくてパ・リーグ向きかなって思うけどね、はい、なんていうの、ちゃんと教えればさ、なんかしっかりしたものが出してこれると思うし、うん、力あるからさ、はい、だからそういうのでくすぶってたらなんかもったいないなと思っててね。どこか例えばパ・リーグと、まあ、交換であったりとか、例えば、うん、ね、例えばチームがもういらないってなったらどこかが、いやいや、まあ金銭トレードでもいいよね、うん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 、だから上げてもいいなっていう、はい、まあ、ソフトバンクなんか打てないっていうので苦しんでる、はい、まあ、例えば平田なんかは、うん、まあ、外野手だけど、いいんじゃないかなっていうふうに思うところはあるんだよね、はい、あとオリックスの吉田とかピッチャーね、はい、で若手がどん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 出てきて、あれだけの投球されるとなかなかね出番もないし、はい、いやだけど俺は使えると思う。まだまだいますね、そう。いや、いるいる。そうですよね、うん、やっぱり外野手が多いんですかね、そう考えると。あのね、外野手っていうのはさ、はい、例えばキャッチャー出身の外野手っていうのがいるんだよね、はい、まあ代表的なところで栗原、はい、で近藤、うん、だからみんな外野に持っていっちゃうんだよ。あ、内野もできなかったら外野持っていって持っていっちゃうなんか梶谷もそうでしょ、内野手で下手じゃなかったんだよ、はい、だけど外野手の方が向いてんじゃない、性格的にも向いてんじゃないかって言って、うん、外野手に持っていった、うん、まあ成功だったとは思うけど、うん、だからそういう例もあるからね、うん、だから外野手が結構飽和状態になってるよね、どこも。そうですね、うん、で、オコエ、はい、オコエ選手、オコエの選手メーカー見たら、はい、楽しんでやるのはいいが、はい、もう職業として捉えたらって書いてあるんだよ大爆笑してる。いや、オコエもやっぱあの子の身体能力ってさ、はい、すごいものがあるし、チームを変えてやるとなんか力をこう出しそうな感じがするんだよね。奥井選手って どこ向きなんですかね、チームというか、ここに入ったらうまくはまるんじゃないかな。まあでもチームが そうやるんではなくて、やっぱ自分の性格もあるし、あ、自分を改めようとする力がないと、はい、それは何やったって無理だよね。あ、うん、だけど奥井なんかこうこのまま、うん、眠らすのは、まあ、まだ若いけどね。そうですね、うん、だけどどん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 出てきてるしさ、はい、新しい選手もどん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 毎年取るわけでしょ、うん、もうお声の頭がないっていうんだったら、お声のね頭がもうないっていうんであれば、うん、使う頭だよ、はい、
お声が頭がないって言ってるわけじゃない使うってことですよね。使う、うん、使う考えがなければ、はい、まあ他出してやってもいいのかなとは思うよね。そうですよね、うん、他に出してピタッとハマる選手とかももちろんね、うん、いますし、まだ若いですもんね。今豊さんが言ったメンバーとはちょっとまた違いますもんね、うん、でジャイアンツの高木っていうピッチャーもそうだよね、はいはい、うん、だからあれだけまあ中は故障してるけど、うん、大江だとか高梨だとかああいうピッチャーがしっかり仕事すればさ、はい、まあなんか投げる場所もないしね、うん、でも他行ったら使えそうだし、はい、もういっぱいいるから。そうですよね、うん、やろうとしてたんだよねコロナの前に、はい、こう第2ドラフトかなんかっつって、はい、12球団で集まって、うん、埋もれてる選手をドラフトしていくっていう。それまた原さんが原なんかおっしゃってたが言ってたのかな。でも原は反対してたんじゃないかな。原監督は逆にシーズンそれはシーズン中はちょっとやめようよって、うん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 、シーズンで持っていかれるのはやっぱ寂しいしっていうようなことは言ってたかな、うん、まあだけどやっぱ埋もれてる選手っていうのはたくさんいるしね、はい、今名前を挙げた他にもいっぱいいると思うんだよ。そうですよね、うん、例えばこれあのオリンピックで、まあ、チームにもよりますけれども何名かが抜けていくわけじゃないですか。その間にあの一応試合って、まああるよね、はい、入れて、うん、お客さんとか入れてやるっていう中でそこでまたチャンスをもらって出てこれたりとか埋もれてる選手が、まあ、可能性はあるよね、うん、可能性はあるけどもまあまあそこは試しの場でさ、はい、例えばレギュラーと途中で変えた選手が、うん、これが機会としてどうなんだっていう見る機会だよね、はい、あとはレギュラーは調整でいいからさ、はい、だからまあやるんだろうけども埋もれてる選手をじゃあ試してみるかっていうとさ、うん、まあそこまでのものでもないと思うんだよね。編成がさ、はい、やっぱファームの試合とかやっぱ盛んに見に行ってんだよね、うん、この選手は使えるか使えないかとかさ、はい、うちに必要か必要じゃないかとかさ、うん、いろんなことを 見てるからやっぱ腐らず一生懸命やってほしいよね、うんうん、そうですね。じゃないとやっぱ取る側もさあなんだファームだからって抜いてんのかっていう見方しかしないからさ、はい、だからそれじゃやっぱこうもう自分が終わってしまうっていうことだからさ、はい、できるだけ一生懸命やり他のチームに認めてもらえるような、まあ、そういうね動きをしてほしいなと思うよね。そうですね。だからね内川が、まあ、昨年呼んでもらえずにでヤクルトに移籍したでこの前の広島戦でフランスバーからサヨナラヒットを打った、はい、やっぱそういうことってできるからさベテランって、はい、なんかこう緊張してみたいな、うん、ねえもう気持ち悪くなるぐらい緊張したって言って、はいまあ、サヨナラヒットを打ったんだけどさ、まあ、ああいう姿を見てるとやっぱ嬉しいしね。そうですね、うん、だから長年やってプロ野球で、ね、活躍した人たちが埋もれてる、うん、これ埋もれたままなんか終わらすのっていうのは寂しいしさ、はい、もう一花、うん、なんとか、はいまあ、咲かしてほしいなっていうふうには思うよね。そうですね、うん、で私たちも野球ファンもやっぱり見たいですからね。まあ見たいよね、はい、もう一花っていうのは、うん、で坂口っていうのは本当に俺好きな選手で、はい、どこ行ったんだっていう。いやそうですよ、早く顔見せてよみたいなね。そうですね、うん、ヤクルト、まあ、オリックスからヤクルト行ってヤクルトで一番打ってで外野でっていう見たいね、見たいですよね。だからなかなか、まあね、今のヤクルトでは出番がないかもわからないけども、はい、また移籍してもいいし、うん、あのなんかこう顔見たいよね、まあ、平田も俺もなんかこう人懐っこくてさ、はい、あの球場に降りて行ける時は挨拶しに来てくれてね、はい、高さんとか言って、だからすごく人懐っこくて可愛いやつで、はい、物腰柔らかい、うん、すごく柔らかい子で、でもバッティングがカチカチ逆でいいから逆でいいからそうしなさいみたいな、柔らかくしなさいみたいな。そうそうそう、まあ陽大がもうそうだよね、日本ハム時代から、はい、挨拶来てくれて、うんね、でジャイアンツ打ちたら板川さんジャイアンツ打っちゃいましたみたいな、うんはい、まあ、そんな感じで人懐っこくてさ、だから顔が見れないのはねすごく寂しいし、まあ、頑張ってほしいなと思う。もう一花咲かせようよ。
そうですね、もう一花ぜひ見せて、頑張ったらできるから、はい、ね、はい。